皆さんおはようございます。私が磯です。これですよね。はい。今年71歳になるんですよね。66歳の時にね、外国語大学行きまして、英語の勉強会しまして、69歳で研究合格。で、現在は、英語系 YouTuber で、まあ、いろんな企画をやりながら、皆さんと一緒に英語力アップということでこの動画を作っております。まあ、ボランティアでやってますのでね、何人もの他のいろいろなボランティアの方が協力していただいてこのチャンネルを作っていますということで、まあ、いいねとか、登録していただきましたら、いろいろな情報をこちらから送ってますのでね、その他いろいろやってる企画に参加することができますということで、全て無料ですということで、まあ、こんなことをやってきてるんですけどね、金の、まあ、ちょっとまだ正月ということで、正月、正月はそうなんだけども、この1月の末、英検の試験ですよね、頑張ってくださいね。うちの会員からも、1級とか準1級受ける方かなり多くいてまして、まあ、あと何人ぐらい通るのかな、って数えたりして、その通りになったり嬉しいですよねって数えたりしておりますということで、まあね、私も受けた時はね、結構まあヒヤヒヤしましたよね。試験前になるとなんかやっぱりね、こうプレッシャーきついよね。きついね。まあ、平常にしようと思ってもなかなかこう、心の中からね、逃げていかないですよね。絶えずずっとなんか、こう、気になることがあるという、そういう感じで過ごしてましたよね。まあ、合格してしまえばね、はい、それまでよで、そこから解放されて、今度は自分の好きなように勉強できるわけですからね。うん、で、まあ、日本ではね、英検1級言ったらちょっと、まあ、ある種ステータスのようになって、1級ホルダーなんて言ったら大きい顔してるけども、いや、こんなはっきりでしょうもないことなんですよね。本番レベル的には低いんですよ、現役級なんてね。だから、まあ、できるだけ早くそれ以上になってほしいですよね。ちなみにね、昨年うちとこの会員さんで、九州のね、男性の方で、40前後の方で、高校の英語の先生なさってたんですけども、現役級合格されて、で、今はもうね、学校を辞められて、イギリスで、大学へ入り直して、そこで、語学の学習方法をいろいろ教える、そういうようなとこへ入っておられますよね。で、たまたま、31日ね、年越し、飲み会ってやったじゃないですか。そしたら出てこられたんですよ、ちょうどね。で、どうですかっていう話なんかしたらね、いや、英検1級なんて中学生レベルですよって言ってんだよね。もう中学生レベル。この程度は、最低限やってもらわないと、そこから上へ行かないと話にならないよなって言われて、いや、全くその通りだなと思いました。はい、ですから、まだ英検1級に到達していない方は、できるだけ早いうちにね、行ってほしいですよね。で、到達した方は、さらに上へと向かっていきたいということですよね。特にね、今年の特徴というか、ちょっとまあ経済的な話になるんですけど、まあ皆さんご存知と思いますけど、円が少しずつこう売られていってますよね。今115円ですよね。で、どうもこう、大きなトレンドとして、円安ドル高という形が定着してきてますのでね、まあ多分今年は120円台ぐらい行くだろうと思いますけれども、やはりそうなってくるとね、いろいろこう問題が出てくるんですよね。特に円が安くなってくるっていうのは、あんまり、もちろんいいことではないんですよね。一国の通貨が高いっていうのは、その国の国力が評価されてるということですから、ずっと安くなってくるっていうのは、だんだん世界から見捨てられていってるということと、イコールですからね、大変ですよね。で、まあ、今年はなんか、総理大臣も、新しい人で去年で変わってたよね。で、なんか30兆円金突っ込んで経済、成長経済を目指すんだって、言ってますよね。まあ、ちょっとね、まあその辺は私相当発想が古いと思うんですよね。まあ、経済成長できた時はそれはそれでいいんですけどね、もう経済成長ができない時代に来てるんだったら、もっと違う形で生活の向上っていうのを図っていかないといけないと思いますよね。もう量的にはね、人口はこれだけ減っていって、1日年間でもう50万人以上減るでしょう。しかも、いわゆる中心体になる、中心科学体じゃない、中心年齢だよね。まあ一応経済学では生産年齢って呼んでるんですけど、まあこれ大体15、6歳から65歳ぐらいまでの人口なんですけど、そこがもう急激に減っていってますよね。で、特に若い人ももうどんどん減っていって、昨年もね、とうとう、出生児の数、もう90万人、
20年からもう終わってるんですよね、90万人はね。80万、昨年も正確な統計まで出てないけど、もう80万ちょっとぐらいしか生まれてこないよね。だということはもう急激に減っていくということですから、もう量的拡大ができない時代に来てるということですよね。でそれとね合わせて非常にちょっとこう、まあ、心配なことと言いますのは、このか、見てる方と会員さんなんか見てますとね、地方の方非常に多いんですよね。地方の方が多いですよね。まあもちろん東京出身の方、東京の方もおられるんですけども、で地方の場合はね、単に人口が減る以上に流出人口がすごいんですよね。特に若者の流出がきついですよね。ですからそれはまあ活気も失われるし、そもそも若者がいなくなっていったら子供を産む人がいなくなっちゃいますよね。だから急速に都市がこう弱体化していく、そういうことが日本の地方都市でもう次々起こってきてますよね。だからその中に行って頑張っていこうっていうことでしたら、やっぱりなんか特色があることをやる必要あるよね。それとやっぱり世界とこうがっちり組み合って噛み合っていくっていうことですよね。それがないと周りの市場っていうのはずっと急速にね小さくなっていき、かつ高齢化していくわけですからね。そこに突破口を見出していかないといけないと思います。で、まあ、最近はねほらなんか理科系ばやり、なんか文系の、まあ、政府からしてね、例えば国立大学、今独立法人だけどね、ああいうところにも予算割り当てても見てたら、圧倒的に理科系の方へ予算を振っていくわけよね。だから文化系の方は予算バーッと削れちゃって、かなり悲惨な状態になっていってますからね。でこれはあんまり短期的に見たらいいのかもしれないけど、長期的に見たら良くないことですよね。やっぱり重要なのは文化的な資産というものを作り上げていくっていう、それがないとね、これから突破できないと思いますよね。特にねもう今更ね、理科系ってねもうガーファに全部やられちゃってるよね。もうだもうあと残ってないというか、もう杉の方のこそこそってやるぐらいしか残ってないところに金突っ込んだってね、これから世界をひっくり返すようなことってできないですよね。でじゃあこれから何なんだって言ったら、もう私これからサービス業とか文化とか、あるいは心に訴える、まあそれはお笑いであってもいいし何でもいいんだけれども、あるいは料理とかそういうものに着目しないと勝てないよね、生き残れないよね。それですよね。だそのためにはね、やっぱりコミュニケーション、つまり今世界は英語で動いてんだから、最低限英語を自由に使いこなせるようになっておくっていうのはもう最低限のことですよね。だからもうその最低限のこともできてなかったら、もうこれやりようないからね、やってほしいですよね。そして大いに世界とつなぎ合って、で日本にはね売るもんいっぱいある、いいもんいっぱい持ってる。でそれがね証拠に結構日本ブームってのは海外で起こってるんですよね。でそこにうまく乗っていく、日本を売り込んでいくという、それをやらなきゃいけないと思います。単に量的な拡大を求めていったらうまくいかない。だから例えば一番ダメなとこって今ね、巨大装置産業、まあ、典型的には製鉄なんですけどね、まあそこなんかも構造業漁師の大チャンピオンみたいになっちゃってるよね。毎年のようにリストラか合併やって、であっちの航路を停止、はいこっちの工場廃止とか、そのばっかりやってるよね。もうああなったらね、もう社員の人もやる気なくしちゃうよね。それと優秀な人が入ってこないよね。昔新日鉄、まあ私らの若かったところ新日鉄って言ったら、うわすげえとか入ったなってのことだって、今新日鉄言わないのか、今日本製鉄って言うんですか、ああ聞いても何それって、そんなとこ行くのかって言われちゃうよね。でそうなってきたら本当に優秀な人も集まってこなくなってしまいますよね。だからますますされていくよね。そこを切り替えていかないからね。ああいうね装置産業ってね、今まではね巨大な装置があったらごっつ有利に立てたんだよね。体感気泡主義でいけたんだよね。でも今の時代って国内の市場はね、製鉄なんかどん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 少なくなってくるし、海外へって行ったら中国の安売りにみんなさらわれちゃうでしょう。ああいう状態になったらもう生き延びていく場所がなくなってきてる。だから逆に巨大な装置を持ってることが重荷になる。今まではそれがためにごっつい利益を生み出したものが、それがために足引っ張るというような、もうまさに180度状況変わっていってますからね。そういう中で生き延びていこうと思ったら、やっぱりコミュニケーションと世界とつながる英語で渡り合っていかなくといけないというと、それと日本の良さを売り込むってことですよね。で、まあ新日鉄の話になるけど
あそこなんかすごい技術開発したのね。かわいそうにね。全部盗まれちゃったよね。ああいう状況になってしまいますよね。あの辺でも社員に裏切られてるよね。そこに昔やったらあんなこと考えられなかったけどね。やっちゃうよね。そういう時代になってきたんだから、逆に言うとね、もう技術なんて盗まれるもんだというふうに割り切っていかなきゃいけないのかもしれないよね。じゃあその時どういうふうに会社持っていくのっていう、その辺のことも考えないとね、今盛んに裁判とかなんとかやってるけどね、勝ったところで会社あんまり嬉しくもないよな、ああいうことね。もっと他にやり方があるだろうなと思いますよね。なんか後ろ向きの努力ばっかりしてるよね。ああなっちゃいけないですよね。ですから、これ見てられてる方って、もっとなんか新しいことを生み出してほしいですよね。で、それを通して英語を使って世界に売り込んでいくということですよね。あ、そういやね、昨日ちょっとお正月のおせち料理の話したよな。そしたら、ニュージーランドのまっちゃんが何言ってきてるんだったら、おせち料理食いてえやなって言って、なんかニュージーランドにおせち料理ないらしいね。あ、まあないだよな。で、なんかバーベキューばっかりやってるだけだとか言ってたよな。いや、ちょっとかわいそうやけどもね。まあしゃあないよね。ああいうとこ行っちゃったらバーベキューで毎日楽しくやってもらうしかないっていう感じで、日本のおせち料理はなかなか届きそうもないんですけれども、まあ今年もね、今年ね、3日目、正月3日目、とてもいい天気で、感じいい日になってきましたけれども、まあね、そういうふうにしてね、これから本当にやるべきことってのはいっぱいあるし、当然英語もできなきゃいけないし、その英語を使って本当に次の、ね、進んでいきたいという、そういう強い意欲を持って、新しい発見をやってくださいよね。あるいは新しい発明をね、それでないと、この世界を変えていくことってできないよね。それによって自分の生活も変わるし、周りも変わっていくからね、そこをやってほしいなと思いますよね。ということで今日は終わります。